じゃあ始めます。シーランバイオコンダクターのレビューについて傾向ということで話します。今日話す内容は、パッケージの作り方とかではなくて、なんかパッケージができたとして、それをどうやってシーランとかバイオコンダクターに投稿するかっていう話になります。アーズでパッケージ作ったときに、オフィシャルに登録する先のレポジトリとしては、大きく分けて CLAN と BioConductor というのがあります。まあ、CLAN とか CLAN とかよく人見ますけど、まあ、CLAN はあらゆるアーズのパッケージが登録されていて、一方で BioConductor は、ライフサイエンス系、バイオインフォ系のデータ解析であったり、データベースがパッケージとして登録されています。で、各々、細かく違いがあって、例えばコードのレビューに関しては、シーランは、まあ、そんなに厳しく見ないんですけど、バイオコンダクターはかなり、厳しく、コードを見てきます。で、コーディングスタイルっていうのも決まっていて、シーランは特にないんですけど、バイオコンダクターはもうこういうふうにコードを書けっていう、まあ、スタイルが確立されているので、まあ、それに従っていないといろいろ注意されます。あと、アーズのパッケージの、バージョニング、まあ、セマンティックバージョニングって、まあ、どういうふうに、なんていうの、例えばパッケージの1.2.5とかそういうふうに、バージョンをつけていくんですけど、その数字に意味付けを、まあ、なんかルールをつけてるのがセマンティックバージョニングっていうんですが、まあ、シーランは特になんか意味は持たせていなくて、リリースされていても0.99点いくつみたいな名前のパッケージもあれば、まあ、100点いくつみたいな変な番号もついてたりとかします。で、バイオコンダクターは結構ここら辺はもう厳密に番号が意味があって、リリースする前は、1を名乗ってはいけなくて、まあ、ほとんど1っていう意味なのかもしれないですけど、0.99点いくつみたいな番号をつけないといけないです。まあ、ちょっとその話はあんまり今日はしないですが、で、今日の本題である、まあ、投稿とか更新方法っていうのは、シーランは、なんかパッケージを登録するウェブフォームがあって、まあ、そこに行って、パッケージファイルをコピペするような作業をします。あと、メールで、中の人とやり取りをするっていうので行います。一方で、バイオコンダクターも少しシステマティックで、まあ、基本的に GitHub とか Git コマンドを使います。で、更新先、まあ、これは同じなんですけど、バイオコンダクターに関しては、パッケージを更新するときに、リリースブランチとデベルブランチという2箇所に反映させる可能性があります。まあ、リリースっていうのは、今もうユーザーが使っている、まあ、リリースされたバージョンで、デベルっていうのはディベロッパー版で、まだ世の中には公開されていない、開発者同士で、使ってるだけの、次の、リリース版っていうのがデベル版って言います。まあ、ここら辺もまあちょっと後で話します。で、パッケージの作り方はなんか書籍とかが最近出てますけど、パッケージをどうやって登録するかっていう話についてはほとんどノウハウがないので、今日はここら辺を話します。まず、最初は CLAN の話をします。CLAN の、レビュー手順っていうのがどういうものかを紹介しますが、まあ、基本的に新しくパッケージを作って登録するのと、もうすでに登録されているパッケージを更新する作業というのは全く CLAN では同じなので、まあ、見れば多分すぐできるようになると思います。今回は、自分が過去に NN 転送というパッケージを登録したことがあるので、その作業で説明します。まず、Google 検索で CLAN パッケージサブミッションとかいうふうに検索すると、サブミットパッケージというページが出てきます。で、そこにアクセスすると、こういうふうにステップ1、2、3っていうふうにあって、まあ、最初に自分の名前をここに書いて、E メールアドレスをここに書いて、で、ここで、ファイルを選択で、今手元のローカルマシンに、
ある、パッケージファイルを、参照します。で、アップロードパッケージボタンを押します。で、そうするとステップ2に移って、で、パッケージの中のディスクリプションファイルっていうのがパッケージの説明が書かれた設定ファイルなんですけど、その中に書かれた内容がこの Web フォームに展開されて、タイトルとかディスクリプションとかここに書かれます。で、サブミットパッケージボタンを押すと、こういう画面に切り替わって、ただしこれではまだ作業として終わりじゃなくて、この後に、記入したメールアドレスにこういうパッケージサブミッションというメールが届きます。で、ここで、この URL をクリックすることによって、こういう画面に移って、アップロードパッケージ to CLAN というボタンを押して初めてそのパッケージが CLAN に取り込まれます。これをやらないでいるといくつまで経っても、取り込まれないので注意が必要です。で、CLAN 側で自分が作ったパッケージの動作確認が行われるんですけど、実行されるようなコマンドはこういうもので、アドコマンドインストール NN テンソルとか、アドコマンドビルド、キープエンプティディレクトリーズのリザーブデータ、 NN テンソルっていうのがあって、ここは、内部データを小さくするおまじないみたいなもので、ここは空のディレクトリーをそのままにしておくっていうオプションです。で、インストールして、あとインストールできるかチェックして、で、ビルドで、圧縮ファイルにしていて、で、最後にアードコマンドチェックっていうので、そのパッケージの中のコードが、まともなものかをチェックするっていうのが行われます。で、CLAN の場合は、Add CLAN というオプションをつける必要があります。これをつけないと、ちょっとチェックが緩くなって、これがないと、もしかしたら、CLAN に登録したときに動かないから、注意されるみたいなことが起きるかもしれないです。詳しくはここら辺を見てください。あとは、結構そのアナログな運営をしていて、そんなに頻繁にパッケージを更新してはいけない雰囲気です。なんかちょっとオプション名変えただけで、昨日登録したけど、もう一回今日登録するみたいなことやってみた時があったんですけど、結構ちょっと切れ気味のメールが送られてきて、前の、なんか、文句言われたことに返信もしなかったら、なんか、前のバージョンに戻すとかいう、なんか、わざわざエネルギーを使って前のバージョンに戻すっていうことをなんかされたので、で、なんか、ここら辺もう少し、バイオコンダクターみたいにシステマティックにやればいいと思うんですけど、多分、一回一回人目で見てチェックするっていうステップが多分入ってて、で、なんか中の人がすごいイライラしてたりする場合があったりするので、リリース、あ、えっと、CLAN のポリシーみたいなページ見ると、1、2ヶ月に1回ぐらいの更新が、適切みたいなことが書かれています。なんで、毎日バージョンちょっと上げては更新みたいなことやると、絶対怒られると思います。次がバイオコンダクターです。バイオコンダクターは GitHub ベースです。で、基本的に自分のパッケージがまず GitHub に置かれているっていう前提です。で、例えば、ここは BeaconBit っていう、僕が所属している研究室での SC テンソルというレポジトリなんですけど、こういうふうに、このレポジトリの中で、パッケージが、こういうふうに中身が保存されていると、のコマンドでインストール GitHub って打てば、にインストールすることができるようになるので、最低限この状態になってから、登録っていうのを考えます。で、登録するページとしては、バイオコンダクターコントリビューションズっていうページがあるので、ここでいろいろやります。で、初めてバイオコンダクターにパッケージを登録する人は、まず公開鍵認証の設定をする必要があります。
なんか大雑把に言うと、まあ、手元に公開鍵っていうファイルがあって、接続したいサーバーに秘密鍵っていうものがあって、っていうなんかそのペアがその各々の手元と向こうのサーバーとあった場合、その間でセキュアに接続ができるっていう話になります。で、どうやってバイオコンダクターにその秘密鍵を渡すかっていう話なんですけど、まずステップ1として、BIOC レベル R Project Org っていうメールアドレスに連絡して、パッケージをバイオコンダクターに初めて登録するので、バイオコンダクター Git クレデンシャルってところにアカウントを作ってほしいと言います。で、次のステップ2で、手元のマシンで SSH キージェンコマンドを実行します。そうすると、公開鍵と秘密鍵のペアが生成されます。これすでにやったことある人は、まあ、いちいち作らなくても、使い回してもいいかもしれないです。で、ここでは、IDRSA パブっていう公開鍵と IDRSA っていう秘密鍵がペアとして生成されていたとします。まあ、ここら辺のその暗号方式は、まあ、いっぱいあったりするんですけど。で、次に、バイオコンダクター Git クレデンシャルズというページに行きます。この URL ですね。で、ここで、まだ、アカウントを作ったことがない人は、Activate Your Account というところをクリックして、で、E メールアドレスとパスワードを入力して Submit っていうふうにします。まあ、これはなんか事前に、向こうに、コアチームに連絡して、設定するんだったような気がします。で、次に SSH キーっていうのを入力するところがあるので、ここに先ほどの秘密鍵をコピペしてサブミットすれば、向こうのサーバーにこの、秘密鍵を渡すことができます。で、この設定がまあ終わったと仮定して、次のステップですが、バイオコンダクターコントリビューションズにパッケージを、登録します。コンダクターコントリビューションズでは、まあ、この GitHub のページがあるんですけど、ここに Issues っていうところがあって、ここにいろんなパッケージが、審査待ちになっています。で、ニューイッシューで自分のパッケージのイッシューを立てます。で、まあ、こういうふうにテンプレートになってて、基本的にこういうチェックボックスをのところをチェック入れるだけなんですけど、まあ、ここに書かれて内容としては、まあ、ちゃんと自分が作ったパッケージを最後まで面倒を見るみたいな、エラーとかをちゃんと通して向こうに登録するみたいな、そういうことが書かれています。で、ここに、自分が作ったパッケージの、GitHub の URL を送る感じですね。で、それを済ませると、IOC イシューボットっていうボットに認識されます。で、まずディスクリプションファイルの中身がここに展開されて、で、あと、人間として、まあ、レビューアーが割り当てられます。で、まあ、しばらく人間は出てこなくて、ひたすらこのボットと戦っていくわけなんですけど、このボットが自分が作ったパッケージの中身をチェックして、きちんとした作りになっているのかを、審査します。で、大体一発で通らなかったりして、ビードリザルト、ビデオズはエラーっていうふうに言われたりします。で、なんでエラーなのかっていうのは、ここのビルドレポートのところを見ると、理由がわかります。で、まあ、絶対一発では多分取らないので、まあ、修正したものをもう一回このボットに認識してもらう必要があるんですけど、まあ、そこで Git コマンドが使われます。使い方としては、なんかこのバイオコンダクターが用意した Git の、レポジトリがあって、 git@git.bioconductor.org のパッケージ図、例えば自分のパッケージが HMeshDBs だったら、こういうところに自分のパッケージがあるので、これをまず Git クローンして、で、この中で、コードを変更して、Git add とか Git commit Git push ってやると、
コードが変更された、ものが、向こうにプッシュされて、ボットが認識します。で、ここで、まあ、公開鍵認証がうまくいってないと、まあ、エラーが起きるので、まあ、もし、エラーが起きた場合は、ちょっとそこをチェックしないといけないです。で、うまく向こうにプッシュできると、バイオシーシューボットが、バリッドプッシュを受け取ったっていうふうに、表示されます。で、そしたらもう一回、コードが審査されます。で、まあ、またうまくいかなくてエラーとか言われて、プッシュして、エラーって言われてプッシュしてっていうのをこう作業として繰り返していって、で、すべての、エラーが取り除かれて、向こうの環境でも無事ビルドができると、こういうふうにコングラチュレーションズって言われて、ここで、まあ、ボットの出番が終わりになります。で、今回結構、エラーがはまってしまったんですけど、まあ、理由としては、これがビルドのヒストリーですね。で、向こうの環境では Linux と Mac と Windows のマシン3台で、チェックされてるんですけど、ここのチェックでエラーが出ていて、サポートサイトで、watchdogtags っていうところに、そのパッケージを登録しないといけないみたいなことを言っていて、ちょっとな、最初何言ってるか分からなかったんですが、バイオコンダクターのパッケージに関する問い合わせ先として、まあ、こういう、サポートサイトがあって、で、ここに自分の名前とかを登録しておく必要があるんですけど、ここに watchdogtags っていうのがあって、ここに今回自分が作ったパッケージ名を入力しておいてくださいっていう意味だったそうです。ちょっとこれは前はなかった気がするんですけど、そうすると、このタグをつけた、質問は自分にも通知が来るようになるみたいです。で、無事、ボットを倒せたので、次に、まあ、人間が出てきて、これは多分ローリーさんかな。なので、まあなんか、今回はこれさらっと終わっちゃったんですけど、なんか中の人がコードを見て、もっとここをこうしろっていうふうなことを言ってきます。夜言ってきたバージョンとしてはこういうことを言われるっていうのがあって、まあ、ディスクリプションファイルはこういう、アノテーションハブは、サジェストタグじゃなくて、インポートタグの方に書きなさいとか、なんかそういう細かいことをいろいろこう指摘されるので、まあ、これはもうほとんど論文の、レビューに対する返答の仕方と同じで、ここを言われたので、直しました、直しました、直しましたというふうに、まあ、丁寧に返していけば、通ると思います。で、それでまあ、中の人が問題ないというふうに、なったら、your package has been accepted っていうふうに言われて、無事、パッケージがバイオコンダクターにアクセプトされます。で、このイシューは閉じられるんですけど、でも、このバイオコンダクターコントリビューションズで何かすることはなくて、この後はデイリーパッケージビルダーっていうところで、このパッケージが動作確認が行われます。はい。デイリーパッケージビルダーっていうのは、バイオコンダクターのこういうチェックリザルツってところのページで見るとわかるんですけど、毎日、まあ、動作確認が行われているんですね、パッケージに。で、今、5月12日の現在は、今現在使われているリリース版のバイオコンダクターって 3.12 なんですけど、まあ、次回は、だから 3.13 になるわけなんですが、なんていうの、その次回の、バージョンのパッケージっていうのは、まあ、レベル版というふうに、名前が付けられています。で、基本的に新しいパッケージというのはまだ世の中にリリースされてないので、まずレベル版の方に、移行されます。
で、ここで、パッケージの、ビルドチェックが入るわけなんですが、該当するパッケージとしては、ソフトウェアパッケージとか、エクスペリメンタルデータパッケージとか、あと、ワークフローパッケージっていうのがあって、まあ、いくらでも時間かけていいから、割と規模が大きいものを、パッケージにしたものですね。あと、まあ、ほとんど1冊、2冊ぐらいしかないと思うんですけど、本を書いた人がいて、本のチェックっていうのもここで行われていたり、あとあまりよくわかってないですけど、ロングテストっていう、まあ、長いテストっていうのもここで行われたりしています。で、何ヶ月か前からにちょっと言ったかもしれないですけど、アノテーションハブっていうもので、データが、バイオコンダクターに登録されるようになっていて、そのパッケージは、多分、アノテーションパッケージっていうジャンルになるので、ここで動作確認はされないですね。ソフトウェアパッケージだったらここでされるんですけど。はい。っていう感じで、まあ結構厳しくコードがチェックされて、で、ある日、まあ、動かなくなったりしたら、メールが飛んできて、直してくださいっていうふうに言われます。はい。で、なんだ、まあ、アクセプトされて、デベル版の、バイオコンダクターに、何かコードを変更して反映させるという場合は、こういうコードを書くっていうのが、まあ、まあ、これはほとんどですね、さっきの、コントリビューションの時と同じですね。Git Clone で、このところから、Git Clone してきて、で、コードを変更して、Git Add Commit Push するってだけで、まあ、全く同じなんですけど、リリース版で、更新したい場合っていうのは、こういうなんか、ブランチリリース 3.13 みたいな、とか、ちょっとあと、ここの Git プールのところで、オリジンリリース313っていうふうに変更して、やらないと、リリース版には反映されません。で、ディベロッパー版とリリース版で、基本的にリリース版はいじらない方がいいっていうふうに言われていて、まあ、今現在動いてるものなのに、ちょっと手を加えることでなんか不具合があったら良くないので、基本的にバグ修正以外ではリリース版は触ってはいけないっていうふうに言われています。なんですけど、まあ、あんまり自分はあんまり守ってなかったりとかして、リリース版にも結構手を加えたことはあるんですけど、まあ、怒られたことはないです。ただまあ、あれ、まあ原則としてただやめた方がいいかなっていう感じですね。はい。で、傾向と対策としては、なんで、まあ、バイオコンダクターコントリビューションのところで、行われたレビューとしては、まずボットがあって、まあ、これはシングルパッケージビルダーっていうビルド環境なんですけど、で、その後に、人の手によるコードレビューがあって、で、その後、アクセプト後はデイリーパッケージビルダーっていうので、まあ、チェックが入るわけです。で、こういう3段階になっていて、で、まあ、正直、この最初のボットが一番、強い手強いんですよね。で基準がすごく厳しくて、で、しかもその、向こうのビルドチェックでこけてるけど、こっちの環境ではそれが再現できないっていう場合があったりとかして、全く同じ環境ではないので、そういうのが、まあ、たまにあったりするんですよ。っていうのがあって、結構、ここで苦労するのが一番多いと思います。なので、まあ、このコミュニティの中では、まあ、言ってることとしては、チートな感じはするんですけど、あんまり最初からそのパッケージに機能を持たせずに、アクセプト後に、機能を追加した方がトラブルが少ないかなと思います。で、基本的にコードを、なんていうんですか、コードの書き方をチェックしているだけであって、そのコードがなんかサイエンスの観点でなんか面白いかとか、価値があるかとか、そういう観点では全く見ていないので、とにかくすごくシンプルに作って、まずここのを通してから、デイリーパッケージビルダーに移行してからなんか機能を追加していった方が、楽なんじゃないかなっていうのが、まあ、ノウハウですね。で、シングルパッケージビルダーで実行されるコマンドと、デイリーパッケージビルダーで実行されるコマンドっていうのがちょっと違いがあって、シングルパッケージビルダー、あのボットの
ことなんですけど、アードコマンドビルドチェックと、それプラスバイオシーチェックっていう、チェックがあって、まあ、これはバイコンダクター独自のチェック項目を設けていて、それでなんかまあダメなとこがあったら、警告だったりエラーだったりが出てくるんですけど、まあ、これがすごく厳しいっていうのがあります。でどういうチェックが行われるのかっていうのは、まあ、このビネットを見るとわかります。一方で、そのアクセプトされた後のデイリーパッケージビルダーの中では、ただの、R の標準のチェックが入るだけなので、こっちよりもずっと緩いんですよね。なんで、先ほど言ったように、その、なんか機能を追加したいんであれば、アクセプト後にやった方がいいと思います。はい。で、ちなみに、その、IOC チェックとかで見られる、項目はどのくらい、なんか細かいかって話なんですけど、まあ、例えばタブ、コードで、インデントを書くのにタブじゃなくて、スペース4つを入力しろとか、あと1行は80文字以内にしておく必要があるとか、あと代入はイコールじゃなくて左矢印とか、変数名、関数名はローワーキャメルケースが推奨されています。キャメルケースってのはこう、ラクダのコブみたいにこう、単語の頭文字だけを大文字にするみたいなので、で、ローワーっていうのが最初の文字は小文字にするっていうことですね。あと、基本的にその、繰り返し処理の中でどんどんオブジェクトサイズが膨らむような書き方っていうのは、禁止されています。例えば、A と B を連結させて、もう一回 A っていうオブジェクトを作るとか、R バインド、C バインドみたいなふうに、何かと何かを合体させて大きくするみたいなことは推奨されていなくて、最初からなるべくその最終的にできるオブジェクトのサイズを、先読みして作っておいて、その中に、代入していくっていう書き方が、良いとされています。あと、1から始まるベク、メンバーのベクトルは、よく1コロンレングスなんとかって書いちゃうんですけど、これはなんかセックレンとか、セックアロングみたいな関数で書く必要があるみたいです。理由としては、こういうホゲっていうベクトルが、存在しなかった時にも、なんか、こっちがたまたま動いちゃう時があったりとかするみたいなので、あとは、R 全般、そう言われている話なんですけど、法文を書くと遅いです。なので、まあ、アプライファミリーを使うか、もしくは、まあ、タイディーバースとかを使って、書いた方が、まあ、多分良くて。で、ちなみに、バイオコンダクターは S アプライが嫌いで、S アプライっていうのは、なんか、出力オブジェクトが、なんか、ベクトルになるのか行列になるのか読めなかったりとかして、リストになったりもするんですね。なんか、出てくるものの形によってなんか、出力オブジェクトが結構簡単に切り替わったりするので、そうすると動作が読めなくなったりとかするので、エデアプライか、高速なアプライ関数である V アプライを使うということが推奨されています。あとは、メディスには登録しておくっていうのと、あと、ビネットっていうのが、まあ、ドキュメントなんですけど、その中に、コードを入力していくんですけど、そこに書いたコードはほとんどは実行されるべき、というふうにしています。で、エラーに対応しないパッケージはどんどん廃止していくっていう、結構厳しいことを言っていて、あとは、なんかシングルセルのパッケージはシングルセルエクスペリメントを入力にする必要があるし、GSEA だったら GSEA ベースっていうものを使う必要があるしっていうふうになんか各オミックスのデータごとに、なんかバイオコンダクターが事前にクラスを定義しているので、まあ、それをクラスを継承して、コードを書いていく必要があります。まあ、こういった話はまあ、ディベロッパー向け情報としてこういう、マテリアルがすでにいっぱいあるので、ここを読んでいくと分かると思います。はい。で、最後ですが、
で、アズのパッケージは、なので、GitHub に置いて使うっていう場合もあれば、C ランに登録して使ってもらうっていうのもあれば、バイオコンダクターに登録して使ってもらうっていうのもあって、で、GitHub に置いた場合は、リモートパッケージをインストール GitHub で、インストールできるし、C ランだったらインストールパッケージでインストールできるし、バイオコンダクターだったら、バイオシーンマネージャーのインストール関数でインストールすることができます。で、まあ、ユーザーとしてはまあ変わんないんですけど、で、開発者としてはどこに登録すべきかっていうことで、で、まあ、まずは GitHub にコードを送るっていうのが、まず大前提だとは思います。で、ただし、それだけではまあ不十分で、まあ、ここだとまだ野良パッケージ状態なので、実際にこれが動くコードになっているのかもよくわからないので、まあ、この GitHub だけで運用するにしても、何かしらテストを設けて、それが少なくともどっかの環境では動いたということを示す必要があると思います。で、そのためには、まあ、継続的インテグレーションで、まあ、GitHub Actions とか、サークル CI とか、Travis CI とか、そういうところで、まあ、自分のローカルマシン以外の環境で少なくとも動いてますっていうのを示して、なんかバッジを貼っとくみたいなことは最低限すべきだと思います。で、C ランとかバイオコンダクターにまあ必要に応じて移行すればいいと思っていて、まあ、C ランはまあ簡単にできると思います。バイオコンダクターは今日説明したようにちょっとめんどくさいところがある。ただまあなんか、その分そのレビューを通過したものは、それなりにまあクオリティが高いコードだと思うので、そこはまあ結構アピールしていいと思います。で、まあ、あと、めんどくさいこととしては、他のパッケージと足並みを揃える必要があって、まあ、その傾向は特にバイオコンダクターはそうで、そもそもバイオコンダクターのコンダクターってなんか、指揮者とかだって意味だと思うんですね。で、こういう音符の文字、音符がここに書かれたりしてるし、バイオコンダクターの論文ってなんか、タイトルがオーケストレーションなんとかみたいな感じになっていて、まあ、基本的にその、ユーザーが、まあ、こう、いろんなパッケージを、すぐこう試せるようにしたいっていうので、まあ、パッケージ間の連携みたいなのをすごく重んじているところがあるので、まあ、そこのなんかノリについていかないといけないっていうのがあると思います。あとは、バイオコンダクターに登録されて嬉しいこととしては、バイオコンテナーズっていうコミュニティが、バイオコンダクターに置かれたパッケージを勝手に Docker コンテナ化してくれるので、まあ、コンテナを使って自分のパッケージを使うっていうのは、自分がそういうことを、そういう作業しなくても勝手にやってくれるので、助かるっていうのがあります。っていうのが、まあ、GitHub、C ランバイオコンダクターの雰囲気ですかね。なんで、まあ、どこに置くにしても、まあ、動作、確認は最低限すべきだと僕は思っていて、動かないコードに価値はないんですけど、まあ、その動作保証とか、そのブランディングの部分っていうのは、誰がどのレベルまで行うかっていう話で、まあ、この3つは選ぶのかなっていう気がします。で、まあ、どのコミュニティも別に科学的なレビューではなくて、あくまでコードの書き方を見ているだけです。で、まあ、その中身については、まあ、レビューは、まあ、論文で行われるべき話だと思います。はい、以上でございます。2、3いいですか？質あ、どう問。ぞ。あ、そこのページ、あ、今のページで、なんかマップってはいいんですか？使って、このアプライ系として。マップああ、関別に数。問題ないんじゃないですか。あれ、出力はマップって、僕が L アプライとかあんま使わないんですけど、マップが L アプライに近い感じですよね。リで、ストで出てくる。ああ、多分そうですね。あまり僕はマップ使わないんですけど、逆に。そうです。あと、なんかGit、バイオコンダクターの Git の、なんかディベル、ブランチ分けて投稿するときに、
や、そもそもなんですけど、なんか、これ、アップストリームっていうのは何なんですかね。これですかね。あ、はい。その時にやるやつですね。はい。あんまり分かってないです。僕もあの、ドキュメントの通りに書いてるだけなんで。ああ。B でリリースを入れたらいい。あ、リリースじゃなくて。このリビルはっていうのはどっちになるんですか？その、これだとリリース版の方にアップデートされちゃう。リリース版がアップデートされちゃうとですか？そうですね。で、あの、ディベロッパー版の場合何も考えなくてよくて、あの、新規パッケージビルダーの時と全く同じ作業なんですけど、リリース版にもその修正を反映させたいってなった場合、いろいろオプションを書かないといけないっていう感じです。ありました。ありがとうございます。まあ、質問あれば、またでもどうぞ。質問してもいいですか？あ、どうぞ。あの、先ほどのなんか、さまざまな環境でこう、テストをするっていう話の中に出てきたあの CI という、一応自分でも調べてみたんですけど、今コンティニュアスインテグレーターでいいんでしょうかね、インテグレーション、コンティニュアスインテグレーション、そう継続的インテグレーションですね。これを利用するといろんな環境でテストしたりできるんでしょうか？ちょっと僕全然知らなくて、これはどういうふうに使えばいいんだろう。なんかよく、まあ、なんかクラウドで Windows マシンとか Mac マシンとかがすでに用意されていて、そこで、コードが、実行されてうまく動いたかっていうのをなんかまあバッチで、GitHub のページに埋め込むことができるみたいな感じですね。わお、そんな便利なものが。そうですね。結構自分の環境はもう作り込んじゃってて、自分が把握してないけど無意識のうちにインストールしたものによってなんか動作してるけど、まっさらな状態でその自分が作ったパッケージ、はい、もう一回動作確認した時に動かないっていうのが多々あるので、そういう綺麗な環境でもう一回動かすっていうのが大事ですね。GitLab CI ってやつでいいんですよね。GitLab CI。なんか有名どことしたら GitHub Actions とか。あ、別のもあるんだ。まあ、なんかいっぱいありますね。Jenkins とか、Travis とか、Circle CI とか。まあ、ただ CLAN とか BioConductor はまあ動作確認をそこでやってくれるので、自分でもやらなくてもいいかもしれないですけど。なるほど。まあ、GitHub だけで通すんであれば最低限動作確認はした方がいいと思います。ありがとうございます。すごく勉強になりました。質問いいでしょうか。どうぞ。バイオコンダクター側の環境だけでエラーを起きることもあるみたいなことを言ってたじゃないですか。なんか今後なんかバイオコンダクターとなんだろう、開発者で同じ環境を作るみたいな、そういう方針とかって出されてないですか。なんかクラウド上のなんかコード、この前のコード社みたいな感じのを使っていこうみたいな、そういう方向とかは別に特に言ってないですか。まあ、一回それ問い合わせたことあるんですけど、実現はしてないですね。うん、
まあ、向こうがどうやってんのかわかんないですけど、あらゆるあるパッケージがインストールされたマシンみたいなのを作ってて、そこでさらに自分が作ったパッケージが実行されるみたいなことが起きてるんですけど、まあ、その環境をどうやって作ってるのか部分があんまり明かされてないというか、そこら辺もまあ Docker とかで仮想的にできるといいんですけど、なんならその環境を作った手順、レシピを公開してくれればこっちでも同じ環境は作れるから、まあ、そういうことができればいいんですけど、まあ、いかんせん、その、何千ものパッケージをインストールする手順なので、少なくとも Docker じゃないっていうのがあって、Docker はまあ基本的に小規模に、ツールをコンテナ化していくものなので、そんな何千何万とかツール入れたらもう、数百ギガバイトとかテラとかいっちゃうと思うんで、あんまりどっかには向かないですよね。だから、うん、今の技術でそこら辺どうやってやればいいのかはよくわかんないっていうのもあって、まあ、少なくともどっかじゃないとは言われましたね。コアチームに。ありがとうございます。